皆さんこんばんは、今日も甲子園球場で行われました阪神タイガース対横浜 DeNA ベイスターズの一戦をお伝えします。まだ体調が本調子ではないということでですね、皆さんのコメントで、無理しないようにということで今日は無理しないで、一日、自宅で静養しておりました。お昼寝もしながらですねのんびりしておりましたのでちょっと眠たそうな顔に映ってるかもわかりませんけれども、まあ一日一日良くなっております。今日のゲームはですね、タイガースは大竹7勝1敗、ね、もう素晴らしいピッチングを続けております。そして一方の DeNA ベイスターズの方はバウアーですね、ここへ来てバウアー本当にこう調子が良くなっておりますのでこの2人の投げ合い争点が入らないんじゃないのかなと思っておりましたけれども、まあ案外点は入ったなというゲームになりましたね。とっても面白いゲームでした。ご覧いただきましょう。はい、今日の大竹は立ち上がりからですねこう調子はあまり良くなかったですね。先頭打者の楠本に、センター左へまずツーベース、そして送りバントで送られてワンアウト三塁、宮崎は空振りの三振で打ち取ったんですけれども、4番の牧さすがですね、打点をレフトへタイムリーヒットで1点先制横浜でした。そして2回の表の先頭打者ソト、アウトハイを、まあボールかもしれないなっていうぐらいの高さでしたけれども、外は高めはやっぱりうまいですね。センターバックスクリーン左へソロホームラン2点目。このあたりはですね大竹大丈夫かなっていうようなね感じでした。そして3回もこれ点にはなりませんでしたけれども、先頭打者の楠本にセンター前ヒット、関根にショート内野安打、ノーアウト1・2塁という形でね、来まして、宮崎のファーストゴロで1・3塁。ここでもう1点取られると嫌な流れだろうなと思ったんですが、4番牧を最後甘い、まあ、インサイドへですねビシッとまっすぐ、これでセカンドフライに打ち取った、これが非常に大きかったですね。そして、佐野を低めのチェンジアップで、三振にしたというね、この3回なんとかゼロでしのげたっていうのは非常に大きかったと思います。バウアーの方はこの3回までもう言うことないピッチングでしたね。三者凡退の回を3イニング続けて作りました。そして、バウアーがやられたのはこの4回でしたね。ワンアウトから中野がレフト前にタイガースの初ヒット、そして、前川右京、この前川右京の時にですねまずスティールを試みて、ワンアウト2塁、前川にはですね結局 3-1 からフォアボールを与えたんですね。1・2塁、そして大山でした。こういう時の大山は本当に期待に応えてくれるなっていう印象が強いですね。ライト方向へ、タイムリーヒット、まず1点取りました。そして1・2塁という場面で、佐藤輝明だったんですが、初球の、外へのちょっと変化した球、これにまあタイミングが合ってないのに振りに行って、ピッチャーゴロ、あ、これはもうダブルプレーで終わったなと思ったんですが、ここでバウアーがですねお手玉のような、まあちょっとこうボールが手につかないような形でエラー、満塁という形になりましたね。そしてノイジー、ツーストライク追い込まれた後のスライダー、これがですね甘いんですよね。もうノイジー外のボール気味のスライダーでもフルバッターなのに、ここで甘いスライダーが来てくれた、これもラッキーだったと思いますね。それで、まあ、二遊間セカンドが止めて、そのままセカンド送球はしたんですが、それがうまくショートの方には届かずにそれてしまったというところで1点追加ということで2対2ということになりました。これで大竹が乗っていってくれるかなという5回だったんですが、乗ってくれませんでしたね。今日の大竹はワンアウト後に宮崎にライトへヒット、そして牧でした。また2エンド2からこれも甘い球でしたね。まっすぐ、これをレフトスタンドに、完璧なホームランでした。15号ツーラン。今日の大竹はやっぱりちょっときつかったなというのをね、感じたホームランでした。結局大竹投手はこの5回まででした。82球、10安打打たれましたね、5回までで。そして、4奪三振でもフォアボールはやっぱり出さない、ゼロ、4失点ということでね、まあ、悪いなりにでしたけれども、まあ、なんとかまだわからないぞという点数で、降板ということになりました。タイガースの方はですねこの2点取った後もまた三者凡退の回が3イニング、この辺バウアーはやっぱり良かったですよね。
その後のタイガースのリリーフ陣も良かったんですね。この後のリリーフはですね、まず6回浜地が来ました。そして7回の2アウトまで島本が来て、2アウトランナーなしだったんですが、そこから右の宮崎のところで馬場を持ってきて、宮崎を三振。今日は宮崎2つの三振を喫しましたね。珍しいことですね。そして馬場はですね、8回も投げました。三者凡退、2つの三振。もう馬場も非常に良かったですね。そして9回、ここは岩崎が来ましたね。2アウトからフォアボールを1つ出しましたけれども、1番の楠本をサードファウルフライで、結局まあ4人のリリーフ陣で、横浜打線に1安打も許さなかったというね、これがですね、結局最終的には勝因につながったなっていうゲームになりましたね。8回の裏、ここで、まず途中からサード佐藤と変わっておりました糸原ですね。糸原がレフト前にヒット、そして1番の森下というところだったんですが、森下がワンワンから、まあ、甘いまっすぐではありましたけれども、またフルスイング会心でしたね。打球方向も1号のホームランとほとんど一緒のところ、センター左へ放り込んだツーランホームラン、同点ということで、まあこのゲームはちょっと負けそうな気配かなと思ったんですが、このツーランホームランでまたタイガースは息を吹き返したなというね、そういうツーランホームランでした。そして9回でした。ここでウェンデルケンが出てきたんですが、ウェンデルケンが良くなかったですよね。まず先頭のノイジーにフォアボール、もうね一度何度も言いますけれども、その回の先頭でフォアボールを出すのはピッチャーのエラーですよ。ノイジーにフォアボールを出したということは、これは一つエラーをしたということですね。ダイソーに上田海を使いました。そして坂本、当然バントで送るというところだったんですが、ここもウェンデルケンがエラー、1、2塁というね、まあ、本当にタイガースにとってはですね、うわーチャンスくれるなっていうような、そういうような感じだったと思いますね。そして、さあ木浪でどうするかなと思ってたんですよね。木浪で、送って2、3塁ワンアウトを作るのか、あるいはもう木浪の一打で決めてこいっていうような気持ちでいくのか、まあ、この後者でしたね。決めてこいだったと思いますね。けれどもワンストライクからインサイドのまっすぐに詰まって、ショートへハーフライナー、ワンアウトということになりました。そして、9番の熊谷は、まあ、今シーズンはまだ1軍での打席数も少ないし、まだヒットなし、そういうバッターなんですが、この熊谷にもストライクが一つも入らないフォアボールを与えてしまった。ワンアウト満塁というね形になりました。そして、1番の乗ってきた森下、この森下がですね、ワンワンから甘いまっすぐでした。これを、センターへ犠牲フライして、決勝儀比で、結局タイガースが5点目を取って5対4で、まあ、逆転勝ちをしたというゲームになりましたね。はい、勝ちが9回を投げた岩崎につきました3勝目。そして、ウェンデルケンが9回、結局ヒットは1本も打たれていないのに、失点してしまったというね、なんか残念な結果に終わってしまいました。2敗目です。ホームランは外の6号2回ですね、ここですね。そして、牧の15号、この5回、いいところで、横浜はホームランが出てたんですがね、やっぱりちょっとしたミスがちょこちょこ出る、これが非常に大きいなという気がしましたね。タイガースの方は8回に、まあ、これはもう本当に起死回生と言っていいと思いますね。2号ツーラン、同点に追いつきました。これでまあ息を吹き返した。そして1点取って勝ったと、そういうゲームになりましたね。はい、MVP は森下翔太選手、乗ってきましたね。はい、まあ細かく言うと、もっともっとやれる選手だと思いますけれども、もう今シーズンはこの森下、思い通りにやって、どんだけの結果が残るのか、一回1年間ね、試してみて、それからいろいろ考えても遅くない、1年目の選手ですからね。はい、まあでも素晴らしいです。今シーズン6回目のサヨナラ勝ちだそうですけれども、そのうちの2回はこの森下で決めてるというね、2試合決めてるのはタイガースでは森下1人ということなんで、なかなか勝負強さを発揮したなというゲームになりました。
まあタイガース苦しいな苦しいなと思いながら見ては来てるんですけれども、それでもですね、これ今日勝ってですね5月以来の3連勝ということで、またこう雰囲気は良くなってきてるなという気がしますね。昨日も7点、そして今日も5点、ね、やっぱり目標はやっぱり4点以上ですから、その4点以上の得点を、まあ、2試合続けてなんとか取ってるというところでね、まあ、ちょっと一時よりはチームの流れ良くなってきてるなという気がします。貯金がですね今45勝32敗ですから、13、これはもう十分な貯金数ですね。 DeNA も強いなと思ってるんですが、ここっていう時になかなか勝てなくて、結局今貯金7になりましたね。阪神とのゲーム差が3ゲーム、そして、広島が今日勝ちましたか、広島が貯金が5で、DeNA との差が、1ゲーム、そしてその下に巨人が 1.5 ゲーム差で広島を追いかけるというね、この4チームの戦いはこれからどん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 熾烈になっていくなという気がします。まあ、今日の僕の一つこのゲームの一番のポイントはですね、大竹がまあ5回で降りた、その次のピッチャー、このピッチャーがゲームを作れるかどうか、それが一番大きな見どころだったと僕は思ってました。まあ僕は劣勢のゲームを受け持つ監督だったので、もうとにかく先発ピッチャーがやられるのは覚悟の上、だけど2番手は絶対にまだ勝ちパターンのピッチャーをつぎ込むぞ、そうでないとですね勝ちパターンになるゲームが少ないので余っちゃうんですよね。そういうことも含めてやっぱり2番手までは勝ちパターンのピッチャーをつぎ込む、だけどその2番手がやられた時点ではもう諦めないとしょうがないというようにいつも思っておりましたけれども、今日は2番手に出てきたハマチが三者凡退に、まあ、しのいだわけですね。まあ、1イニングで終わりましたけれども、でその後の島本、馬場、そして岩崎というね、この4人がですね全くヒットを打たれなかったっていうね、もう素晴らしいリリーフをしたなというところで、タイガースが、劣勢のゲームを追いつき追い越したという形になりましたね。やはりタイガースのこの投手陣、これは他球団から見ても羨ましい、力じゃないでしょうかね。ここまで安定した投手力を誇っていればですね、まあ、そんなに大きな連敗はしないんじゃないかなという気がしますね。残りゲームは明日を含めて4試合になりましたね。明日は村上頌樹投手ですね、そして DeNA ベイスターズは石田投手、まあ DeNA もですねこれ、まあ、敵地ですけれども3打で食らっちゃいけないぞっていうね、これがね本当地元で勝てない、地元のチームばっかりが勝ってビジターで勝てないっていうのがお互いっていうのはね、これここまで続くかなっていう気がしております。まあでも明日はまた違った日なので、どういうゲームになるかまた、楽しみにしたいなと思います。今日のゲームは阪神タイガースが横浜 DeNA ベイスターズに5対4森下選手のですね、同点ツーラン、そして、さよなら犠牲フライで勝ったというゲームをお伝えしました。以上です。